巻いてます。巻いてます。逆光になりよりへん。こっちから取らないか。固まって音。早く固まるよ。これ最後までぐらい。はい、今後から入れないかんわ文章。いやはい、今木の腐った部分に、エポキシ樹脂を注入しています。中が全然大きい。はい、今柱の中が腐ったとこエポキシを入れてます。注入されてますけど、やっぱり粘土が硬いのでなかなか入りづらいんですけども入れてます。レジンで言わんでもええのか。まあエポキシレジンです。入ったところはこのようにちょっと湿ったような状態になってますけども、これもうこれウレタンついたんかいな。もうこれでついたんかいな。写真撮っとかなあかんけど、これであ消されへんの。マジックはないし、どこボタンかな。あ、ああったけど、これ消さない。消さない。入中、ウレタンボンド注入中。ウレタンボンド注入中。ウレタンボンド注入中。よし、はいよ。はい、いいよ。はい。いいっすか。ちょっとだけ残って。どこでもいいか。これ端か角かここらで。
よう聞いてます。鳥やん。ちょっとだけやってみる。お。終わってないです。結構太めに打っといた方がいいですよね。どうせ縮むやろ。手袋もようから。天然